9月14日火曜日朝6時13分のホームポイントは、小雨が降っているので傘さしてますが、かすかなオフショアなので外でこうやって撮影できてます。おー、昨日3人入っていたリバマス沖のブレイクは今日もありますね。あー、ここで左に向かって、あ、ここでも乗れそうですね。おー、いつものところ瞬間かなりサイズがあるように見えました。ちょっとダンパ気味ですが、左右どっちかを選べば、基本レギュラーですけど、波の切れ目から乗ればテイクオフができそうですね。ホームポイントの右は今風はないですね。無風で数字のようなうねりは見えますが、伸びて伸びてショアブレーキですね。あ、ここはコンスタントに割れてますね。波を選べばここでも乗れなくはないですね。お、でっかいキノコがかなりでかい。気温は21度ぐらいです。今風はほとんど止んでますね。この新しくできた巣にカラスがたくさん集合してますが、本当にこっちにどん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 近づいてきます。海には川の流れに逆らってうねりは入ってますね。そしてここに結構今日は大きめですね。リバマス沖の波は今日は結構大きめに見えます。ダンパ気味ですが、今日どうなんですかね。